jutro. Jutro, jutro. A izvolite. Danas je Sveti Nikola, velika slava srpskog naroda. Kažu da Sveti Nikolu polovina ljudi slavi, a polovina ljudi dolazi na slavu. Tako da su svi Srbi danas angažovani. Izvolite. セルビアチャンネルをご覧の皆様、おはようございます。大塚正彦です。今日2018年12月19日は聖ニコラの日です。今日はスラーバ、家庭の祝日といって、セルビアのキリスト教と正教徒の間ではクリスマス、イースターと並ぶ大変大事な家の祝日になります。私の旧友ブランコ、リラ夫妻、ペトロビッチ夫妻に、今日は取材にご協力いただいて、その様子をお伝えしようと思います。今日はまず2部構成で、午前中はこの日を特別なものにするための儀式を教会で主のブランコ・ペトロビッチさんが受けます。で、午後から夕方にかけて、今度はここに友達、親戚などを招いて楽しく食事会をするというこの2部構成になっています。後ほどスラワというのは何か動画の中で、詳しくご説明しようと思いますけれども、まずは儀式の方に行ってみたいと思います。お隣散歩準備と簡単。一緒にこれから教会に行きます。Ovo je sveće koje se pali za zdravlje. To se misli na zdravlje, misli se na zdravlje porodice. Vino, kolač, sveća, žito. Sad će sveštenik to da osvešta. Slave Hriste Bože, apostolom pohvalom, mučenikom radovani, niže propovje Trojica jedina Svetaya, i slavi milikuj Djeva i milošćenje, i rodi Sina Emanuila, Boga i čelovijeka, Ostokinja njemu, Njegože veličajuće Djevu blažaje. Hristos neka za nas je biće. Hristos nas
今日は私の旧友ペトロビッチさんの家のスラーバと言われる家の祝日です。キリスト教でもオーソドックス、特にセルビア、それからマケドニアやモンテネグロなどこの辺のオーソドックスの国で、祝われている日です。でこちらが、セルビア正教会が発行している来年2019年のカレンダーなんですけれども、でこちらを見ますと1月1日からですね、もうずっと1年365日毎日毎日を司る聖人というのが決まっています。で12月を見てみますと12月19日が聖ニコラの日ということなんですね。で一方で、セルビア正教徒の家は各家の聖人というのが伝統的に定められています。で、ここペトロビッチ家の守護聖人、家の聖人というのが聖ニコラなわけです。そのために今日ペトロビッチ家では守護聖人聖ニコラを祝う日ということが定められていて、これがスラーバの本質的なところです。で、スラーバこの聖ニコラだけではなくて、例えば1月の20日がこれが聖ヨハネ、5月の6日が聖ジョルジェ、ゲオルギウス、11月の21日が聖ミハイロ、聖ミカエル、このような日がスラーバとしてはよく行われる日の代表的なものです。今晩の聖ニコラのスラーバの食事なんですけれども、他の日のスラーバとは違う特徴があります。お酒はこういうふうに飲むんですけれども、実は今日の食事には肉を使えません。でこれは11月の末からクリスマス前6週間肉を食べないということが正教会で進められている期間で、この期間にちょうどこの聖ニコラがかかっているからなんですね。Ti si taj koji mi ćemo se zahvalimo tebi na... Da svjatitja imja Tvoje da pride car. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu. Amin. Vidite sad. Džemine supruge, sad ti izvadi onaj... Dorica, ja sam se smela. Neko iz SNS-a kad bi今メインディッシュでシカルピーナというですね魚が出てきました。これは日本語で言うとカサゴ、特にフサカサゴという魚の一種で、アドリア海とか地中海で取れる魚です。
セルビアでは結構魚料理っていうと川魚のことが多いんですけれども、このペトロビッチ家では海の魚を食べることが多くて、ただ川魚と同じような今日は流儀で、もうこのナイフフォークでも全然問題ないんですけれども、ちょっと手を使って食べることにしています。今回の動画では家庭の祝日スラーバの様子をお伝えしました。まだペトロビッチ家ではお客さんとの談笑が続いていますが、視聴者の皆さんとはここでお別れにしたいと思います。この聖ニコラが終わるともう一気にセルビアも年末という気分になってきます。寒くなりましたので皆様もご健康にはご注意ください。この動画高評価いただけるととても嬉しいです。最後の画面にチャンネル登録と次のおすすめ動画のロゴを貼っておきますので、そちらもよろしくお願いします。ということで、じゃあまたね。